はい、皆様こんにちは。3月の13日午後4時を回ったところでございます。ビットマン TV のお時間でございます。このチャンネルではですね、仮想通貨関連の最新重要ニュースや、あとはチャート分析を通しまして、皆様の資産を10倍、100倍、1000倍にするようなお手伝いをさせていただきたいと思っておりますので、ぜひともチャンネル登録よろしくお願いいたします。はい、それではですね、本日週明けでございます、月曜日のね、配信を行っていきたいと思いますけれども、皆様いかがお過ごしでございましょうか。私ビットマン TV、BTV は昨日に引き続きでございます。はい、体調が花粉症並びに風邪で持っていかれているというね、状況になっておりまして、まあすこぶる悪いというところでございますね。すべての体力がもぎ取られているような状況になっているわけでございますけれども、なんとかね、さっきまで寝ていてまた起きてみたいな形でございます。まあ季節のね、変わり目に関しては、まあすこぶるね、まあ毎年毎年恒例でございますけれども、順調にね、体調が不調になります。よろしくお願いいたしますね。もう順調に不調になるというところでね、まあ認識をねしていただけたらと。まあそれでもね、まあ元気よくまだまだバリバリね喋っていけるような状況でございますので、ぜひともね、今日週明け月曜日の配信お付き合いのほどよろしくお願いいたします。で、今日の、まあスケジュールとしたら、この後夕方からちょっとこうね、仕事がありまして、まあそこから帰ってきてから本当にね行きたくないんですよ。行きたくないんですよ。もう何があったのビットマン TV と。これはね、まあ次回の生配信の方でもパーンとね皆様の方にも気持ちよくお伝えをねしていこうかなというふうに思うわけでございますけれども、まあそういった絡みがありましてね、もうすこぶる行きたくないということでございますけれども、まあ行かないとね、いかんせん困る方々もまあ少なからずいるのかなというところで、まあそことこことはまあ別ということでね、まあしっかりとパリッとこうね、仕事の方は喋っていきますよ。よろしくお願いいたします。で、それが終わった後に、夜はねメンタルマネージャーが来て、あちらですよ、税金関係ね、あちらの準備、3月の15日までだったかな、あれの準備をねずっと今着々としておりまして、まあその最後の締めということで、今日の夜中に夜にねやっていこうかなというところで、ちょっとこう配信、収録がね、まあなかなかできない時間が、する時間がないかなというふうに思いましたので、今仕事前にね、やる次第でございます。よろしくお願いいたします。で、行きましょう、今日の内容なんですけれども、重要ニュースがお二つ、ちょっとごめんなさいね。はい、なんか出てきました。よろしくお願いします。はい、もう席が、出てきました。よろしくお願いします。重要ニュースを2つで、時飛ばしをして、チャート分析行きましょうと。ご案内関係はね、特に今日はないので、パリパリっとね、重要ニュースから言っておきたいというふうに思います。まずはお一つ目、こちら。バイナンスがね、10億ドル規模のステーブルコインを、まあ、BUSD ですかね。あちらをビットコインやイーサリアムに変換をするということで、一応ね、ニュースに上がってきておりました。行きましょう。はい。世界最大手のバイナンスさんですよね。まあ、一強状態がね、まだまだ続いているわけでございますけれども、まあ、そのバイナンスが昨年11月に発表をした10億ドル規模の産業再生ファンド、IRI。の、BUSD をビットコインや BNB、そしてあとはイーサリアム等の通貨に変換する予定であることが分かったということですね。で、行きましょう。同社長の CEO のジャオチャンポンさんによると、今回の決定は、ステーブルコインや銀行の変更によるものとしておりまして、先日より話題のシリコンバレー銀行やシグネチャー銀行のね、まあ閉鎖が影響をしていることが分かると。で、CZ氏が公開しているアドレスによると、現在 9.85 億の BUSD が、同アドレスで、保有をされておりまして、今後これらがビットコインやイーサリアムに変換されていくこととなるということで、これはね、まあビットコインとかイーサリアムにとってはまあいいことなんじゃないかなというふうに思うわけでございますけれどもね。で、 IRI は昨年発生した FTX の経営破綻の流れを受けて、産業の再生を目的にバイナンスが設立したファンドで、5000万ドル規模の初期フェーズではジャンプクリプト、そしてポリゴンベンチャーズ、アニモカブランズ、そして GSR 等が参加予定と発表されていたと。で、今月に入り、シルバーゲート銀行、そしてシリコンバレー銀行、シグネチャー銀行と、規模の大きい銀行がね、立て続けに閉鎖をしています。まあ、これはね、ご存知の通りかなと。で、シリコンバレーとシグネチャーに関して、アメリカ財務省やアメリカ連邦準備理事会、はい、FRB ですね。そして、アメリカ連邦預金保険公社、らにより、預金の全額保護がね、行われることが発表されていると。FDIC でいいんでしょうかね。FDIC というところでございましょうか。で、バイナンスの、ジャオチャンポン氏は、上に記していることに関して、一度ベイルアウトをするとジレンマに陥るとして、下のコメントを出していると。もし救済を行えば、銀行はね、リスクを管理するインセンティブを失いますと。で、最大のリターンを得るために最大のリスクを取り、報酬を得たらすぐに分配しないのは愚かなこと。うん、失敗すれば救済措置が取られる。救済は、より大きなリスクをね、取ることを奨励し、より多くの救済を必要とします。難しい問題であります。ということですね。で、同氏は、自身の考えをクレイジーアイデアとしながら、銀行がマークルツリーを活用したプルーフ
ブリザーブを導入することで一部資産の証明が行われ、透明性の向上が、ね、可能となると主張していると。で、上記システムはバイナンスが実際に導入している準備金証明の仕組みで、はい、先日マークルツリーとゼロ知識認証を活用した技術 GK スナークスでしょうかを組み合わせてシステムのアップグレードを実施したことを発表していますということで、まあ一応ねバイナンスさんが、10億 BUSD、まあ、10億ドル相当の、まあ、ステーブルコインをね、ビットコインやイーサリアムに変換をするということで、まあそういった仮想通貨のねそういった二大巨頭に関してはね、まあいいニュースなのかなというふうには思うところでございます。はい、で次行きましょう。次行きましょう。まあ銀行がね、まあ破綻をしてしまって閉鎖をしてしまってね、またまたこう嫌なね雰囲気がかなり流れ込んではきているわけでございますけれども、まあそういったところがねどういった形でまあ落ち着いていくのかってねいうのはまあ難しいところでございましょうけれども、どういった形でね、こう決着をしていくのかっていうのもやっぱこう見ておかないといけないところでございます。で行きましょう行きましょう。次はこちら。はい、最近ね、これもそうですよ。銀行がね、のまあ閉鎖が原因で、USDC でごめんなさい、USD コインね、USD コインがドルペッグを回復してきた、一旦デペッグしてたんですよ。USDC が本来であれば1USDC1ドルみたいな形でね、まあ連動してペッグしてたんですけれども、それがね 0.88 ドルぐらいまで、うん、1USDC が 0.88 ドルぐらいまで、まあ金額を落としていたということで問題になっていたわけでございます。ですけれども、それがね今回復して戻ってきているような状況を行きましょう。でビットコインも急反発をしてきて、アメリカ政府の危機対応で一応ね安堵感が広がってきているよということで読んでおきましょう。はい、シリコンバレーバンク破綻を受けてドルペッグから大幅に外れていたステーブルコイン USD コインが13日未明ほぼ1ドルまでね戻していますと。で一時 0.88 ドル程度まで下げていたが、月曜日にも USD コインのドル換金が通常通り再開される見込みが高まり、安心感がね広がったということですね。で一応ねビットマン TV もね0.94 ドルぐらいで持っている USDT をね USDC に変換して1ドルに戻ったらもう一回 USDT に変えようかなっていうのを思ってるんでございますけれども、まあ、ちょっとね、まあ、利益が、そこの部分で出ているようなね、状況にはなっておる次第でございます。で、行きましょう。まあ、昨日もね、言っておりましたけれどもね、やっぱりこう、そういったことをするのは、もう確実にね、1ドルのペッグに戻るなんていうことはやっぱりこう言い切れないので、なかなか皆様の方にはね、やるのがいいよとはなかなか言えなかったんですけども、まあ、自分のね、まあ、ビットマン TV であれば自分の資産ですから、まあ、それでビットマン TV はやっていったというところでございまして、今の段階ではちょっとね、元に戻りつつあるということで、ちょっと安心はしております。で、行きましょう。サークル社のジェレミー・アレーア代表は、うん、アメリカ政府と金融規制当局が部分準備銀行制度のリスクの緩和に動いていることに安堵していると。そして USDC 準備金の 100% が安全な状態だということですね。で、シリコンバレーバンクに置かれる残高以外の現金は BNY メロン銀行にね、移しましたと。で、前回共有したように USD コインの流動性オペレーション、まあ、いわゆる引き出し対応というのは、明後日でしょうか、銀行の営業開始とともに再開すると述べましたということですね。で、仮想通貨相場はこれを受けて反発をしており、まあまあとにもかくにも安堵感が広がっていったということでございましょう。はい、ビットコイン、イーサリアム、まあ、エーダ、カルダのエーダ、ポリゴン、ソラナ等のコインが全て 10% 以上上昇をしていますと。で、今回の騒動でビットコインは一時2万ドルの大台を割っていたが、13日の急反発で2万2500ドル付近までね、戻し推移をしていますということで、まあ一応ね、この銀行の経営破綻に関する話が、なんとか落ち着きをね取り戻そうとはしております。ですからね、まあさっきも言ったように DSD、USDEC、USD コインね、こちらの方も、ペッグが外れておったわけでございますけれども、これがなんとかね元の通りに戻っていくような様子を見せておりますし、他の仮想通貨に関してもまあこうね安堵感が広がっていって、金額をぐっと元に戻しているようなね状況にはなっておりますので、一時の急まあ一時のね、まあ言ってしまうとまあ危機感はちょっとこう出したようなね感じにもなっておりますから、まあここは良かった方というところでございましょう。よろしくお願いいたします。はい、それでは本日のね重要ニュースお二つ、まあかなり重要なねニュースでございましたから、要チェックで、ね、よろしくお願いいたしますよ。そして行きましょう。本日のチャートムゼーキパパフーパパフーパパフーパワー、よろしくお願いいたします。お願いいたしますと一旦その前に時飛ばし、はい、それでは再開していきたいと思います。チャートはビットコイン、イーサリアム、あとは BNB ですね。そして、マナを見ていきましょう。マナ、そして最後締めくるのはリップルを見ていきたいというふうに思いますので、皆様よろしくお願いいたします。では行きましょう。まずはビットコインでございますね。行きまーす。ビットコインなんでございますけれども、ただいまの価格が 22,400 ドル付近をね、推移しているような状況になっております。昨日のね大反発から、昨日の大反発からまあ、一夜明けまして、今ねいる地点がちょうど
右下がりのね、この高値を結んだライン上付近にねいるような形、ただまあね上がってきたからまあいいような感じはするんですけれども、まあ日足レベルで見ていくならばまだ上にはね、雲の上端並びに中期の移動平均がありますから、これをすべてオールクリアする 22,300 から400ドル付近をね、日足レベルで確定してくれればまた 25,000 ドルへの、ジャンプがね見ていけるような状況にはなるのかなというのが、まあ一つまあ分かりやすい流れかなというふうには思います。で、あと一つね、やっぱり様相が、昨日の上昇によって様相がね、まあ深夜でしょうか、様相が良くなっているのは、前々からねビットマン TV がまあ注目をしております 200EMA、 この緑のラインでございますけれども、この日足の 200EMA 上にね、もう一回乗ってきたような状況で今確定はしておりますから、やっぱり下に落ちてきた場合、この 200EMA の 21,700 ドルとか、あとはその下のね、もともと機能をしていたレジスタンスを、サポートとして転換しました。レジサポ転換線の 21,500 ドルとか、このあたりがね、まあ、固く機能をしてくれるのかどうかっていうのが一つ焦点にはなるでしょう。もし落ちてくるんであれば、まあ、前、ね、同じ目線で 21,500。もし割れ込んだら、またこのね、赤い長期の移動平均、まあ、19,700 ドルあたりでしょうか。まあ、その前には2万ドルというね、重要節目ラインがありますから、そのあたりで、ロングインをかまして、上昇を狙っていくようなね流れで持っておいてもいいんではないかなという感じがねしておる次第でございます。まあ、この急落を一つね、あの銀行破綻の問題がありまして急落してきた側面もあると思いますけれども、それがね、今となってはある程度ねこう安堵感にまあなっているのかなと、この回復が安堵感の現れ、もう昨日の上昇が安堵感のねまあ現れになっているんじゃないかなというところで、逆に落ちてきた場合にはね、ロングチャンスとして捉えられるようなね状況を捉えている方が多いような状況になるのかなというふうに思いますので、次の下落 21,500 ないしは2万ドルっていうのはね、またまたロングのチャンスが訪れる値一になってくるんじゃないかなというところで、ここはね意識をしておいてください。もし 19,700 この赤いね長期の移動平均割れ込んでしまうと、やっぱりどうしても 18,500 ドルというさらに1000ドル幅下落っていうのがねやっぱりこう意識されてくるような状況になると思いますから、ここは注意で、まあ、今ね上がってきておりますけれども、まあ、さっき言ったように雲の上端であるとか中期の移動平均であるとかね、そういったものを抜けないとどうしようもないですし、あとはまあ週足の方にね、しておりますけれども、週足レベルでもねやっぱり 23,000 ドル付近っていうのは移動平均線がかなり密集しておりますから、そういったところも加味するんであればもうさっき言った 23,400 とか、そのあたりを上にブレイクしていかないと、なかなかね、次なる展開に向かっていけないのかなというところがございますので、ここは注意しておいてください。まあ、一つね2万ドル付近で2万ドル前半付近でね、ロングポジションを持ってた方っていうのはもう短期勢の方々は結構ね、利益確定に走っていったんじゃないかなというふうに思いますので、また次なるチャンスをねまあ狙っていきましょうと、まあ上がってきた際のまあ広い目線で見るならば 25,200 っていうのはやっぱりかなり硬いねレジスタンスとしてやっぱり意識されてくるでしょうから、まあ次今グッと上に上がってきておりますので、次はショートターンとしてね、まあさっき言った抜けるべき 23,400 ドル付近、ここでのショートイン、もうもし上にブリッとね、ブレイクしてくるんであれば 25,200 ドルでのショートインっていうのは長い目線で見た場合ね、一つ機能してくるレジスタンスラインの候補としてはやっぱり上がってきておりますので、ショート勢の方々は今言った値23,400から 25,200 でね、ショートの積み上げを行って下落を狙っていく。もし上をにブレイクしてしまったら、やっぱりこれ当然ですけれども損切り対象という形になりますので、ここはね意識しておいてください。最後の壁は 25,200 ドルとして意識はしておきましょう。よろしくお願いいたします。はい、広い目線で見た場合ね、やっぱりこの 25,200 から、ま、前もねちょっと言っておりましたけども 21,500 で、まあもじもじもじとね横ばい推移するんじゃないかみたいなことも言っておりましたけれども、まあ今ね週足レベルでヒゲ見たら下に割れ込んでるんですけども、実態では確かに、横ばい推移はしているような状況ですから、それを加味するならばね、また上、降ってきてからの下落っていうところはね、パターンの想定としてはありえますので、まあ、FX をやられる方はねそういった形で待ち構えておく、もしくは下に落ちてきた際のロングインですよね、これが一つ選択し してはやっぱりありかなというふうに思いますので、ここは意識しておいてください。まず下に落ちてきたら 21,500 と2万ドルっていうのがロングポジションのチャンス値1、上に上がってきた場合は 25,400 ドルと23,400 ドルと 25,200 ドルっていうのが、ショートインのね値打ち場所という形になるかなというふうに思いますので、押さえてまとめて押さえておいてください。はい、で次行きます。次はこちら行きます。行っちゃいます。ビットコインがキングならイーサリアムクイーンでございます。キモよろしくお願いいたします。お願いいたします。行きます。はい、イーサリアムなんでございますけれども、ただいまの価格が1620ドルあたりをね推移しているような状況でございます。でここに関してはね、まあ1440ドルでのロングイン、 FX 関係はロングインは、推奨ポイントとして言っておりましたので、そこでロングインをした方はね今どうでしょう、150ドルぐらいの利益が取れているようなねまあ状況にはなっているのかなと。であとビットコインとやっぱり様相が違うのは、日足でね雲もブレイクしておりますし、中期の移動平均
期もブレイクしておりますから、とにもかくにもこの値打ちである程度冷やし持ちこたえてくれるんであれば、もう一段上、はい、1700ドルあたりを続きに行く可能性がありますので、そこはね当然今あの段階では楽しみなところでございましょう。まあ FX 関係でね、まあ利益、まあこの場所に行くまでにね、まあちょこちょこ分割利益確定した方もいると思うんですけど、残った玉は今結構全部ぶち抜いておりますので、今イーサリアムで残している玉がある方に関しては1700ドルぐらいまでちょっとこう見ておいてもいいかもなっていう感じがね、今の段階ではしておりますから、よろしくお願いいたします。で、週足に関して見ていくならば、やっぱりこうね1700ドルを超えていった後の、まあちょっと雲の上下端値が上がっているので、まあ1900ドル付近までちょっとこう迫ってくるような上昇がね見ていける可能性がある。まあとにもかくにも1700ドル超えはねかなり期待がね今からであれば持てるような状況にはなっておりますから、特に邪魔になるようなもの、前はねこの週足の中期が邪魔になってたんです。こういった形でバーンと横たわってたんですけど、それもぐーっと落ちてきたんで、クリアして1700ドルさらに言うとクリアしてくるんであれば、本当に1900ドルぐらいまでの1万あたり200ドルぐらいのね上昇が見ていけるような流れにまず一旦はなってくるんじゃないかなというふうに思いますので、まあ今上がってきているのでロングイン、なかなか今の場所では、構築しづらいと思いますから、逆にねもう1700ドルを超えて、日足レベルで、確定をねまあしていってサポート転換しているような形になっているんであれば、ロングインをして1900ドルぐらいまでの上昇をまずは一旦は狙うみたいな形でねやっていっても申し分ないんじゃないかなというふうに思いますので、ここは一つね意識はしておいてください。でもし下にビットコインがまだ下を掘ってくるんであれば、まあ前々から言っておる通り1440、あとは1350、そして1240というところがね、3分割でのロング構築場所という形で意識はされてくるでしょうから、そこのね値打ちで差し値を置いておけば、落ちてきた時にいい形でねロングポジションが作れるんじゃないかなというところで、ここも合わせてね押さえておいてください。はい、で次行きましょう、次行きましょう、次はこちら行きます、行っちゃいます。皆様の皆様の大好きなアルツのお時間でございます。私も大好きでございます。いや、お願いいたします。お願いいたします。では行きましょう。BNB でございますね。行きまーす。BNB なんですけれども、ただいまの価格が304ドル付近をね、推移しているような状況。で、まあずっとね、言っている通り、上昇の平行チャンネル内をまあ推移しているような認識でいいでしょうと。で、今回の下落ね、ビットコインがさらに下掘っていくんであれば、まあ240ドル付近までの下落が想定できるでしょうから、ここでの差し値っていうのはまあいいですよ、というね、言っていたんですよね。ただそこまで落ちきらずに、ビットコインの反発につられて今上をね、試しているような状況でございます。上値を今押さえているのが、もうはっきりわかると思いますけど、日足雲の上端並びに中期のこの黄色の移動平均がねやっぱり壁となっているので、これを抜けた状況、つまりドルベースでいくならば310ドルあたりをつけて、日足確定してくれるんであれば、まずは一旦ね上昇の平行チャンネルなんですけれども、一つの壁としてレジスタンス機能してくる候補がこの340ドルでございます。直近でもレジスタンスとして効いてますし、その前の段階ね、去年の8月あたりでもレジスタンス、そして5月あたりもレジスタンスとして機能しているこの黄色のラインがありますから、ここではやっぱりどうしてもね利益確定が入ってくるでしょうと。だからまあ BNB ねいい形で上がってきてるやんと、 FX 関係ちょっと勝負したいなと思う方は、まあ310ドル超えからの340ドルというところをまず一旦はフェーズとして狙っていくっていうのがいいかなと、あまり欲張らずに。で、もうちょっとねこの BNB で利益も取りたいなと思う方は、もうこの340ドルを明確に抜けていってからの上昇平行チャンネルの上端値390ドルあたりをね次の利益確定ポイントとして、勝負していくっていうのが、まあ基本的な流れとしてはいいかなというふうに思いますので、ここは意識しておいてください。340ドルはね抜けていくと、それこそより一層上昇の平行チャンネルの上端意識されてくると思いますから、このフェーズっていうのはある程度ね狙っていきたいところでございましょうから、まあ安心したね、ある程度安心した取引したいなと思う方は340ドル超えからのロングインで400ドル付近をねこう狙っていくっていう形でやっていくのがベストかなと。で、もし下に落ちてくるんであれば、やっぱり上昇の平行チャンネルの加担240ドルですね、240ドルっていうのが一つ構築場所、ロング構築の場所としてはね当然意識されてくるでしょうから、そこも合わせてね押さえておいてください。とにもかくにも今頭を押さえられているものが当然ありますから、そこを抜けていかないと次のロングインっていうのがね、ちょっと構築ができないような状況になっておりますので、ここは意識しておきましょう。下に落ちてきた場合の240ドルっていうのは現物購入もねこれ当然おすすめでございますから、まあ240ドルぐらいまで もし万が一落ちてくるんであれば、現物をねやっぱりこうちょっとこう進んで購入していくような流れで持っておいてもいいかなというふうに思いますので、そこも意識をねしておきましょう。はい、で次行きます、次行きます。次は、ディセントラランドマナをね見ていきたいなというふうに思いますよ。行きましょう。はい、こちら行きます。マナなんでございますけれども、ただいまの価格 0.568 ドル付近をね推移しているような状況でございます。はい、で日足で見ていくならば、まずねこういった形でまあ大きく上昇はしてきておったわけでございますけれども、三尊をね、しっかりと形成してしまって
して、はい、ネックラインがこのほぼ水平ラインになりますね。ネックラインがね、こういった形でネックラインがあるというところでございます。で、三尊を成立してしまって、さらに大きくね、まあ言ってしまうと下落をしてきてしまった、まあビットコインの下落にもね相重なって下落をしてきてしまった。で、まあこの三尊がね決まる前段階である程度下落の平行チャンネルをね意識していた方もやっぱりこう多いんじゃないかなというところで、三尊の根っこを割れてから下落の平行チャンネルの、まあいわゆる右下がりのサポートラインをサポートとして上に反発をとにかくもうね今してきているような状況で、日足レベルで見るとこの下落のね平行チャンネルを上にブレイクしたんですよ。その勢いのまんま、その勢いのまんまブレイクしてきて、今雲中突入してきておりますから、まあいい形で上がってくるんじゃないのと思うかもしれませんけれども、やっぱり日足の長期ね、結構これ実態として効いてるの分かります。赤いラインですよ、うん、ね、まあここはヒゲでサポートされている、ここはヒゲ抜けてるんですけど、まあ実態でねある程度守り抜かれているところなんで、この右下がりの赤い200の移動平均線がやっぱり今ね、まあサポートからのレジスタンスとしてちょっと意識されているところがあるので、上のヒゲを作って押されているんですよ。ですから、まあ下落の平行チャンネルクリアしたからといって、ちょっとまだね安堵感が出てくるような相場でもない。邪魔になるものが一つ、あとは三尊のネックライン二つも直上にありますから、それを加味するならば三尊のネックを抜けていけばある程度上がね真空状態になってくるんですよ。だから 0.61 ドルあたりを超えていければ 0.67、 まあ1枚あたり8円から9円ぐらいの利益がね取れていけるのフェーズが来るんじゃないかなというふうに思いますので、 FX 関係で、まあ、勝負したい方はこのネックラインを超えてからやっていった方がいいかなというふうに思いますので、 0.61 を超えていったらちょっとね FX 関係勝負して 0.7 とか 0.8、 あ、ごめん、 0.67 とか 0.68 あたりをね狙っていくような流れでトレードをねしていくのが今となってはこう理想的な感じかなというふうに思いますので、そこはね押さえておきましょう。今はちょっと上値がね抑えられているところですから、結構ストレスのたまるね取引になる可能性がありますから、ここはね注意をしておいてください。ですからまだね時ではないかな、 0.61 ドルを超えていったらちょっと勝負していってもいい時にはなってるんじゃないかなというのを押さえておきましょう。はい、で次行きましょう。次は今日の最後、リップロね見ていきましょう。こちらいきます。リップルなんですけれども、ただいまの価格が 0.37 ドル付近をね推移しているような状況でございます。で、まあこちらもね日足で見ていくのがいいかなというふうに思うんですけども、今もうねあのこの、青い帯帯下落の平行チャンネルのもう本当に綺麗にね推移をしているような状況を、うん、高値は切り下げ、安値も切り下げ、ほぼ一定間隔でね下がってきている。で、この下髭の長さを見る限り、かなりねこの下落の平行チャンネルであるとか、まあ上もそうですけれども、うん、下落の平行チャンネルのサポートライン、上端のレジスタンスラインというのはやっぱりかなり意識されているところだから、この間でのやっぱり短期勢のトレードっていうのがやっぱ頻繁に行われているんじゃないかなと。で、それを加味するならば、ここをね一気にブレイクしてくれば、うん、やっぱりこの下落の平行チャンネルを上にブレイクしてくれば、この間でいろいろ利益を取っていこうと思う方々がやっぱりある程度一掃されて、うん、かなり強いね上昇にやっぱりつながってくるんじゃないかなという感覚はねビトマン TV しております。だから下落の平行チャンネルを抜けてもね、一旦 0.41 ドル付近で、緑のね 200EMA がやっぱ邪魔になるかなというふうに思いますから、 FX 関係で勝負したい方は 0.41 を超えてからのロングインで0.5 ドル付近をねこう狙っていくような、ちょっと大きな利益が取れるフェーズがここに真空状態としてあるので、このフェーズですよ。だからここをちょっとね FX 関係は狙っていきたいかなっていうロング場所でございます。 0.41 を超えてロングインして 0.5 ドルをね狙っていくような形だから、それまではある程度下落の平行チャンネル意識されているっていう意識からね、やっぱりここ 0.39 であるとかこのあたりでのショートイン、もしくは下に落ちてきた場合の 0.34 ドルあたりでのロングインで反発を狙っていく。ただあまり長く付き合うのはやっぱり得策じゃない。なんでかって言ったら、下落の平行チャンネル内をやっぱりこうでの利益を取っていきたい短期勢がね、やっぱり利益確定であるとか、そういったものをねしっかりやっぱしていくでしょうから、そういった意味で言うとね、長く付き合うべきではなくて、この間でのフェーズを取っていくのはちょっともじもじしたね感覚にはなると思うんですけども、まあ、我慢できないと FX ちょっとやりたいなと思う方は、まあそれが一つだから 0.39 ドルでのショートイン、もしくは下に落ちてきた際の 0.34 ドルでの反発ロングインっていうのね一つありでしょうから、ここは押さえておいてください。下落の平行チャンネルがより一層意識されているので、サポートされて反発してきてグッと上がってくる可能性もあります。だから一気に 0.3 ドル付近まで落ちてくるっていうところは今ないと思うんですけども、当然下落の平行チャンネル下に割れ込むと 0.34 ドルあたりを明確に割れ込むと、一気に下に 0.3 ドルぐらいまでね試しに来る可能性がありますので、やっぱりこの青い帯帯の中でトレードをする方は、損切りをねしっかりした上で、逆に言うと利益確定ポイントもしっかりした上でねトレードをしていきましょうというところで、よろしくお願いいたします。押さえておいてください。大きくね、上に、上昇してくる可能性があるのは 0.41 を超えてからっていうのが濃厚でございましょうから、ここを超えてきたらね楽しみな
相場が訪れてくるでしょう。はい、それでは本日のね配信は以上となります。そして明日のね、配信もまあ滞りなくね行っていこうと思います。ちょっと風のね調子が悪いので、体調がねものすごくすこぶる悪い時はね、もしかしたら急病になるかもしれませんけれども、その時はねツイッターの方でご案内いたしますので、よろしくお願いいたします。はい、それでは皆様、いいね、今週始まりました、いい、3月の第何週でございましょう、2週でございましょうか、3週でございましょうか、いい週をね、皆様で、お迎えていきましょう。よろしくお願いいたします。はい、それでは次の配信でお会いしましょう。では、バイチャ。